閑静な町で粛々と受け継がれてゆく聖ある芸術盆栽。大正14年、東京の盆栽業者が盆栽作りに適した環境を求め、この地に移り住んだのをきっかけに発展した大宮盆栽村。先人たちのこの土地に込めた思いは、通りの至るところに見て取ることができます。盆栽村の中心には無料駐車場を併設した休憩所、四季の家があります。趣のある日本家屋が安らぎの空間を演出しています。戦前は30軒以上の盆栽業者が軒を連ねていた盆栽村。現在その数こそ減ってはいるものの、グローバルな展開を見せている盆栽の古として世界中の愛好家に広く知られています。こちらは5代にわたる盆栽の老舗、万盛園。ここではギャラリーとしての機能を持つ展示空間で、じっくりと盆栽を鑑賞することができます。良い盆栽とはどういった特徴を持っているのでしょうか。万盛園の園主加藤さんに聞いてみました。盆栽のね、見るとこはどこまず最初見るかっていうと、足元、粘りですね、これが八方に広がってる。それから幹がだんだんに細くなってる。それから枝つきが豊富であるということ、それから葉が短くて美しい葉を持ったもの、そういうものが盆栽になってるんですよ。で、うちの親父が言ってたことは、私は盆栽の木から、樹木の樹ですね、木から気持ちの木、木をもらってるから長生きできたんだというふうに言ってたんで、まあ、今の社会でこうのんびり楽しめるのが盆栽じゃないかなと思ってます、ね。江戸嘉永年間創業の老舗、聖光園。こちらで従来の盆栽と並び人気を博している彩花盆栽。初心者や女性でも気軽に寄せ植えを楽しんでもらえるようにと考案されたオリジナリティあふれる盆栽です。大宮盆栽協同組合の理事長も務めている園主山田さんに、今後の盆栽村の展望を聞いてみました。2010年3月にですね、オープンする埼玉市大宮盆栽美術館ですか、この名称で決まっておりますけども、オープンしますので、その点ではですね、非常に発展性の高い、まあ、国際的な盆栽といいますか、海外で非常に大きく注目していますので、非常に明るい材料ですし、ですから多くの人たちにですね、ぜひ楽しんでもらいたいとこう思っております。我々盆栽村の人間もですね、まあ、より一層努力してですね、いろんなその新しい作品も発表していきたいと、このように考えております。日本が誇る文化として世界共通語となった盆栽。ここ大宮盆栽村で受け継がれた伝統が今世界へ羽ばたいています。